では、今度整数同士の序談なんですけれども、一応、前回も扱いました中国乗用三法などでは、その整数、多倍長数ですとか、それから単精度の数との序談が出てきますので、整数同士の序談の計算量を見積もることが必要になるわけなんですが、先ほどの段階でその一変数多項式の序談の計算量を見積もったっていうのは、一応この授業では一変数多項式の四則演算も扱ったっていうことと、それからその多倍長数の計算というのは割とその一変数多項式の計算とこう同様な形で進めることになりますので、一応そういう意味でその先に一変数多項式の序談の計算量を見積もっておきました。この結果を踏まえて整数同士の序談の計算量の見積もりをしていきたいと思います。でまず、単精度同士の乗算の方からちょっと復習していくんですけれども、x と y ですね、整数で、しかも n 桁の単精度数だったとしましょう。でその時に、メモリの容量を見ていきますと、x が n 桁で y が n 桁だったら、その xy として取りうる桁数ですね、xy として起こりうる桁数っていうのは、たかだか 2n 桁であるということは分かると思います。これを計算機上では、ワード数で置き換えて考えたりしますけれども、x が1ワードで y が1ワードだったら、その積は2ワード、たかだか2ワードですから、2ワード分のメモリが必要だということが言えます。で、逆にですね、この、単精度の序算を考えますと、今の乗算の逆を考えますから、たかだかその2ワードの多倍長数を1ワードの数で割るという状況を考えればよいことになります。で、ここで、A0 と A1 と B をその単精度の整数としましたときに、まずその割られる方の非乗数ですね、非乗数の方をその A0 と A1 で構成される 2n ワードの数と見ましょう。で、上位桁は A1。それから下位桁は A0 ということで表します。で、これをその単精度数 B で割りまして、で、その時の小、乗与がそれぞれ Q と R と表されたとしたら、Q も R も1ワードの数で表されるわけです。で、この計算をですね、こちら、下から2行目にありますように、いけるかな。こういう形で表すことにします。でそれから、あと、序算に関しては、もともと割られる数の方が2ワードなんですけれども、この2ワードの数を1ワードの数で割って、で、1ワードの小と1ワードの乗与を出すっていう、この一連の計算を、1つの単位、1単位の計算というふうにしておきます。で、今述べたのがその一番基本となるその単精度の序算のアルゴリズムの計算量でですね、あれを先ほどの計算量を1と置くわけでして、でそれに基づきまして今度はその多倍長数の整数をですね、単精度の整数で割る序算を考えます。ここではその A ですね、 A というのが K ワードの多倍長数で、でこれを B で割りましょうと。で B はその単精度の数なわけですね。で、それに従ってその C が、小、これは一般に K ワードの多倍長数で、それから D は乗与ですので、乗与の方は単精度という形で割り算を行います。で一応それをですね、記述したアルゴリズムがこちらのスライドにあるんですけれども、基本的にはその先ほどのこの授業の最初で紹介した一変数多項式の序算によく似た形をしておりますので、詳しくはちょっと時間の都合でここでは詳しくは述べませんけれども、後でですね、各自見てみてください。基本的にはその多倍長数の A のその上位の桁の方からだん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 こう割り算をしていくという形、B でですね、割っていくという形になります。で、その計算量を一応これから見積もりをしてみましょう。
まず最初に、ステップ1は、これは乗与 R の部分に、最初のですね、与えられた非乗数 A を代入しますので、ここはその計算上には直接の影響はありません。で次に2ステップ2のところでこのループが発生しておりますので、このループの回数を見積もりますと、変数 i が k-1 から0まで動きますので、このステップ2のループは軽快行われるということが分かります。で、そのステップ2の a のところでは、その r の、i プラス1を r の、あ、じゃあ、この r の方ですね、r を b で割るという、2ワードの数を1ワードの数で割るという計算を行いますので、これは先ほどの定義で、序断1回というふうに数えます。で、あとはですね、ステップ2の B は代入ですので、計算量に関係ないですし、で、それからステップ3は、これも代入ですね。代入ですので、計算には関係ないです。ということで、一応合計の計算量はですね、ステップ2の部分で、序断1回をループ警戒分だけ繰り返しますから、そこでの計算量というのはオーダーの K ということになります。で、K というのは、実はA のワード数でしたので、A のワード数は A の長さ、連 A というふうに表せます。ので、A の長さに比例する計算量ということになります。まずこれが基本ですね。で、単精度、多倍長数を単精度数で割る、序断の計算量を見積もりまして、で、次にそれを踏まえて、多倍長数を多倍長数で割る序断ということになるんですけれども、ちょっとこの多倍長数同士の序断のアルゴリズムは、複雑、より複雑でですね、このテキストでも、この授業のテキストでも扱っておりませんので、今回の授業では省略して、計算量に関する情報だけ出しておきます。一応参考書としては、ここに書いておきました、シャープの「A Computational Introduction to Number Theory and Algebra」という本がありまして、で実はこの授業のテキストの参考文献として、いろんなアルゴリズムが載っているのもこの本ですので、興味のある人は見てみてください。で、計算量の結果だけを示しておきますと、A と B がそれぞれどちらも多倍長数で、で、A の長さが B の長さと等しいかそれより大きいときに、その A を B で割る序断の、計算量は、その A と B のそれぞれの長さの積で見積もられることが分かっています。ですので、一変数多項式、ごめんなさい、この計算量っていうのは、もしかしたら覚えてる人もいるかもしれませんが、実は多倍長数同士の乗算の計算量と同じ見積もりになるんですね。乗算の時も、その計算量の見積もりっていうのは、A の長さと B の長さの積というふうに見積もられておりましたので、ですので、大体その乗算と乗算のその多倍長数に関する演算の計算量は同程度で見積もられることになります。それからと、拡張ユークリッド誤助法ですね、計算量なんですけれども、この A と B を多倍長数とした場合に、答えだけ載せますと、ユークリッド誤助法ですとか、あと拡張ユークリッド誤助法とも、計算量は、実は、A の長さと B の長さの積で見積もられることが分かっています。で、拡張ユークリッド誤助法ですと序断の回数が多いのでたくさん序断をするのでこう何かまた別なファクターがかかってきそうに思えるんですけれども実は1回の序断とそれほど変わりがないというところに注意してください。で、証明は皆さんにお任せします。あと一変数多項式のユークリッド誤助法の計算量の見積もりも
参考になるのではないかと思います。ここまでいいでしょう。